こまで来たらやるっきゃね。カットビングだ俺。サポートは私に任せて。カットビングよ小鳥。トゥエル先行はもらうぜ。ドロー。俺はこれでターンエンドだ。あなたのターンよ。すごそうなモンスターね。その調子よ。そんな手があったなんて。そんな手があったなんて。エクシーズ召喚？すごい、そこまで考えて。ちょっと待って。うわちょっと待って。やばい、このままじゃ本当にやられる。ここだ。俺が奴に勝てるとしたらここしかない。カットビングだぜ俺。ドロー。このカードをどうやって使うんだろう。デブだから魔法カード発動。死者蘇生。俺のパクティクスを見ろ。頼んだぜ。この瞬間モンスター効果発動だぜ。俺のパクティクスを見ろ。ゴゴゴゴーレム。今はこいつにかけるぜ。カットビングだぜ俺はレベル4のモンスター2体をオーバーレイ。2体のモンスターでオーバーレイにトークを構築。エクシーズ召喚。現れろナンバーズ39。希望をホープ。頼むぜホープ。あれはナンバーズ。気をつけてね。すごい、そこまで考えて。ターンエンド。そう、このままカットめないで終わるのかよ。気をつけなさいよ。
決まりね。やったね。私もすごく楽しかった。ユーマやみんながデュエルを好きな理由少し分かった気がする。また一緒にデュエルしてくれるかな。楽しみにしてるね。